ベジータの激烈バトル。逃がさねえよ。追い詰められた第7宇宙、ゴジータはどう立ち向かうのか。この戦いを見逃すな。てないね。所詮悪あがきだってことを。君たちは分かっていない。俺は究極だ。宇宙そのものなのだ。うっと、ジム、よし行くぞ。Thank you.
たちには限界がないというのか。最高だ。全王は気分一つで宇宙を壊す。俺はこの不自由から君たちを解放したかったのだ。だが限界を超えてなお君たちは輝いていた。だから俺は人間が好きだ。お疲れ様でした、皆さん。全王様は未だかくれんぼに夢中ですね。いないね。どこどこ？仕事は終わった。お前たち、そんなことができるならなぜ力の大会で使わなかった？それはこんな奴と合体なんとしたくないからだ。次はオラだけでやっつけっかな。ありがとう。宇宙創生の面白い実験結果になったよ。さあ次の実験を始めようか。スーパードラゴンボールヒーローズ宇宙騒乱編もついにクライマックス。地球の運命の鍵を握る戦士たち、全ての戦士の力を集結させて戦う。さあ君だけのドリームチームでドラゴンボールの世界へと飛び込め。キャンペーンカードが全24種、シークレットカードはなんと4種。スーパードラゴンボールヒーローズユニバースミッション12弾好評稼働中。よし、ほら悟空、また新しい戦いが始まっぞ。襲来する破壊神、動き出す冬の計画、超絶バトルを見逃すな。スーパードラゴンボールヒーローズビッグバンミッション2020年3月開幕。そして新たな戦いはここから始まった。時空を守るため戦うタイムパトロールの物語。次回スーパードラゴンボールヒーローズ特別編、決戦タイムパトロール VS 暗黒王。絶対見てくれよな。